緒に体を動かしましょう。風のように体の横曲げ。椅子取りが羽ばたくように前曲げです。後ろに大きく反らせて。大きく体を回します。力強く腕こぎ運動。さあ楽しく自由にフリージョギングです。力を抜いて背伸びの運動。呼吸運動です。体操いかがでしたか？体も気分もすっきりされましたか？ではこの後もお元気にお過ごしください。そろそろお家へ帰る